ございます。おはようございます。2日目の朝です。我々は今抜け出してどこに向かってんですか？温泉です。ちょっと苗場温泉がね混みすぎてるんで、リフレッシュも兼ねて車を出して温泉に向かいたいと思います。フジロック第2駐車場から車でブーンって10分ぐらいしたところのサウナじゃないね、温泉に行ってきました。はい。最高でしたね。最高ですね。もう100万%回復したね。疲れは取れました。もう最高だった。今日大きいハルキストは去年岩盤でもらったバンダナってお祭り男となってます。バンダナつけてます。今10時半。ちょっと遅めの朝ごはん、10時14分遅めの朝ごはん食べます。天気いいな。川遊びしてる人もいるよ。今日は今年のフジロック T シャツ事前モバイルオーダーで買いました。私も撮って。あなたはリブフォーエバー記念店に行った時に買ったオアシスの T シャツ。はい。どうですかノエルさん、フジロックの猛暑は？サウナがとっても良かったので全然耐えれますね。本当。はい。リアムどうですか？サウナが良かったんで大丈夫です。今マンチェスターあたりでライブ中かもしれない。そうですね。頑張りたいと思います。じゃあ朝ごはん調達。はい。フジロック名物のもち豚丼食べたいと思います。朝からがっつりだけどあまりにもお腹が空きました。もち豚をお迎えに来ました。鮭のおむすび豚汁緑茶の3点セットです。いただきます。去年なんか焼きそばサービスでついてた気するけどなくなった？経費削減。美味しい？美味しい。いただきます。じゃあ今日の予定をお話ししていきたいと思います。お願いします。はい、まずこれから11時カトパコです。カトパコって略すんですか？なんか視聴者の方がカトパコって略してた。ドゥンバイっていう歌が、おはようございます。おはよドゥンバイっていう歌楽しみです。で、その後離婚伝説レッドマーキー、今回予習したアーティストの中ではかなり楽しみな方です。はい、フィールド・オブ・ヘブンで踊ってばかりの国、小さいハルキストも大好き、う。ね、めっちゃ楽しみです。私も見たことなかったんで今回のフジロック1楽しみは言い過ぎかな、でもかなり楽しみですね。なんかフジロック前動画でボーイが好きですって言ったんですけど、予習してたらゴーストの方が好きになりました。やってくれるといいね。お願いします。予習動画の時言えてなかったんですけど、バリーキャンとスイム、バリキャン、結構予習してたら良くてですね、ホワイト、ここ夜7時50分行ってきたいと思います。なので、山下達郎ちょっとグリーンで見てから移動する感じになると思います。あった苗場食堂。いや、この苗場食堂のステージでいいのかなっていう話してたんですけど、床の間好きなんで床の間見て私は終わりかなと思います。小さいハルキストはどうですか？私も離婚伝説見て、踊ってばかりの国見て、多分グリーン戻ってきてジェームス・ブレイクワーンって見て、山下達郎を見てサンボで、夜アーミーめっちゃ好きなんですけど、テンパレイのアーミーちゃんを見に生まれて初めてオアシスエリアのステージ行きます。はいはい。じゃあでっかい音始まったんで、そんな感じで楽しんでいきましょう。もっと
入れちゃいますね。はい。あっちのスタジオにある温度計35.9。まもなく36度タイムですよ。しみるしみる。おタオル、おめでとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。お支払いは。乾杯。イエーイ。何それ？タオル当たった。当たった？ジョニー・ウォーカータオルが当たった。当たったの？うん。去年も当たってたよ。去年 T シャツ当たった。イエーイ。何本あってもいいですか？何本あってもいい。買います。どうぞ。ホワイトステージに向かってます。離婚伝説聞いてたんですけど、めちゃくちゃ良かったです。もともと今年のフジロックで相当上位の楽しみのアーティストで、今までライブを見たことがなかったんですけど、めちゃくちゃ良かったですね。そう期待を軽く数倍上回ってくれました。多分めっちゃ上手。歌上手だったね。赤いシャツ袖広がってインしてたんですけど、かっこよかったんで僕も真似します。青いシャツで憧れちゃった。憧れちゃった。じゃあホワイト向かいます。森。ここの道好き。涼しい。涼しいね。太陽が雲に隠れました。一瞬灼熱だったんだけど。さっき灼熱だったね。マジで離婚伝説終わった後は本当に灼熱だった。カレー食べよう。森のハイジカレー食べます。行くぜ。森エリア、名前あんのかもしれないけど分からん。なんだっけな、名前ある。私はカツと温玉にします。俺もそうする。マネじゃん。じゃあ夏野菜にする。本当？カツ1個ちょうだい。いいよ。フィールドオブヘブンに向かって。はい。森のハイジカレー食べてました。美味しかったね。で、体力充電して踊ってばかりの国行きましょう。いやー、今年もやってきましたフィールドオブヘブン。土砂降りです。悔しいし悲しいです。ハイボールは美味しい。今何時？踊ってばかりの国までもあと5分で始まります。始まるのかなこれ？始まるかな。でも雨めっちゃ降ってきた瞬間、お店の人優しくて入ってってやってくる。この屋根の下にね。回避できた。これ私のこれポンチョでも何でもなく、ただの日よけ。びっちょびちょになるんでこれ別に。外今出されたら死んじゃう。私もだよ。私の方が無防備だよ結構。はい。これがフジロックですね。今午後6時ぐらい。多分6杯目のアルコールだと思います。雨でね、小さいハルキストと2人でびしょびしょになって1回テントに戻ってリフレッシュしてました。これから夜の部を楽しみたいと思います。こんばんは。夜7時半です。いやマジで暗いっすね。どこにいるかっていうと、自分たちの拠点から、レッドマーキー側の入り口を使って会場に戻ろうとしてます。ちょっと雨やらバッテリー切れやらでいろいろドタバタしてまして、今日我々小さいハルキストと2人でですね、ちょっとドタバタしててテント戻ったりしてたんですけど、でも時間ギリギリでバリーキャントスイム今から大急ぎで見たいと思います。ちょっと遅れるかもしれないけど楽しみたいと思います。
山下達郎人気すぎてグリーンステージを降りるのめっちゃ時間かかりましたけど、なんとかホワイトステージ到着しました。ちょっとねもう始まっちゃってるんですけど、ハイネケンでも頼んで楽しみたいと思います。後ろに並んでください。だからね、どれでもいいから好きなの選んでみて。大きいハルキストは一足先にライブ見に行ったんですけど、私ちょっと寒くてロング T シャツを靴で買いたかったので今購入してきました。サンボマスターに向けて仕切り直して楽しもうと思います。まだ2日目は終わってない。レッドマーキンに到着しました。時刻が19時40分で20時10分からあと20分あるので、めちゃくちゃお腹空いてるんですけど食べてる時間はないので、なんか飲み物だけ買ってレッドマーキン入ってサンボマスターしたいと思います。楽しみ。日数分の服しか持ってきてなかったので急いでロンティーを買いました。かわいい。塩ソーキそばを夜ご飯に食べたいと思います。2時間ぶりに座りました。めっちゃ疲れた。暖かくてしょっぱい匂いがしみます。いただきます。ということでサンボマスターを見てきました。20代後半になって聞くサンボマスター、また格別なものがありました。全員優勝を目指して、本当に会場の一体感はもう作り的に変かもしれないけど、ホーロックやっぱ熱いなというか、こうみんなで一体になりやすいなっていう感じはすごい感じました。で山口さんは途中 MC で自分が13歳の頃に、自分なんていらないんだっていうことに気づいてしまったみたいなことを話してて、でもその時にロックバンドがそんなことないんだとか、お前に届けるんだとか、お前は必要だとか、そういうことを声をかけてくれて、ロックンロールに救われた、自分の存在意義を認めてもらえたっていうような山口さん節の MC があり、で最後の方にゲストアクターが登場しまして、でも恥ずかしながら私出てから調べるまで誰だか分かんなかったんですけど、ブルーハーツの方がゲストでいらっしゃってました。山口さん MC でそのブルーハーツに救われたんだっていうことを言った数曲後のゲストアクターだったんで、もうかなり会場盛り上がりましたね。実際にそのブルーハーツ、ザ・クロマニョンズの方が1曲やって潰されるんじゃないかってぐらいめっちゃ盛り上がってました。私も偶然そのブルーハーツ伝説のロックンロールスターを目にすることができたので、ちょっと思い出して反芻しようと思います。恥ずかしいです。はいどうぞ。私の記憶が正しければ9杯目のアルコールはジョニーハイボールです。めっちゃ疲れましたけど、これから大好きな床の間がやるんでやります。で、残念ながらね、入場規制みたいな感じにはできてないですけど、明らかにキャパオーバーの観客集めてると思います。いやだってこれよ、苗場食堂ってあれだからな。苗場食堂ってなんだっけ、ステージ苗場食堂、ステージのチョイスは多分間違えてると思いますけど、はい、もうなんかリハみたいなのがやってるんで、小さなハルキストがいました。床の間見に来ました。
ってばかりの国良かったです。っていうか逆にですね、踊ってばかりの国土砂降りの中でやってたんですけど、ちゃんとポンチョ持って雨の中聴けたらめっちゃ良かったんじゃないかなと思います。ポンチョなかったんでカフェの屋根の下でやまないかなとか思いながら聴いてたんでちょっともったいなかったんです。若干上の空だったよね相変わらず下津さん決まってました。私はリハでオリオン聴けたから結構嬉しかった。でゴーストもやれたんで、今はもうゴーストが一番好きで、でもまあ事前の動画で上げた時にはボーイが好きですって言ったんですけど、ボーイはやってくれなかったですね。まあ、でもゴーストが聴けたんでよかったです。その後バリーキャンスイム、バリキャン。いやめちゃくちゃ良かったです。もともとそんなに DJ タイプはまああんま聞かないんですけど、いや良くてこれは当たりじゃねえとかって思ってたんですけど、小さいハルキストはサンボマスター見に行きまして、サンボマスターにブルーハーツの人が2人。ヒロトとマーシーが来たらしいです。そうでザ・クラッシュのホワイトライオットやったらしくて、もう負けですね私のなんのよどう考えてもサンボ行くべきでしたねでもその場見てても誰だろうって思ってた私の方が負けじゃない入れ替えて世代曲をねやったわけじゃないらしいんですけど、いやヒロトまあっていう激アツなことがあったらしいです。まあでもそういうフジロックってまあそういうねことがちょいちょいあるんで、まあ当たりですよヒロト見る。ラッキー。苗場食堂床の間で合流したんですけど、床の間良かったね。よかったね。めっちゃ良かったね。結構もう雨もあったから体力限界だったんだけど、床の間のメンバーも朝から今日フジロック楽しんでたらしくて、俺たちも体力限界だけどみんなも最後まで頑張ろうみたいな感じで MC やってました。フジロック3回目でフィールド・オブ・ヘブン今回の苗場食堂らしいんですよ。で前回の3年前のフィールド・オブ・ヘブンは見たことあるんですけど、いやもうホワイトかレッドにしてください、運営の皆さん。2日目終わりまして、お笑ってね歯磨いて、明日に備えたいんですけど、まあ、お互い体力の限界なんでやっぱりお風呂入れてないんですよね。はい。顔洗ったけど、だから明日の朝6時に起きて、温泉に小さいハルキストを連れて行きたいと思います。ありがとう、本当にありがとう。はい、それ楽しみ。お風呂入りたい。夢でお風呂入りそうだもん。じゃあいいか。ダメ。でも楽しかったね。はい、最高でした。おやすみなさい。おやすみ。外すんだ。それではおやすみなさい。おやすみなさい。いい夢見てね。